自分はないですけどね、僕は。いろんな記録があるじゃないですか。投げる方ですか。はい。20勝ですか。はい。桑田の甲子園での通算勝ち星は歴代1位の20勝。ちなみに2位は14勝。桑田の記録はダントツの1位。いや、大したことないんですよ。いい指導者といいチームメイトにね恵まれて、まあ、たくさんね若いという数の甲子園ね生かしていただいたという、それが自慢ですかね。高校球児が甲子園に出場できる回数は5回。桑田はその全てに出場、しかも3回も優勝している。メッセージ。まあ、勝敗は大事だと思うんですけど、それを超えた何ですか、人間の心に響くものがね甲子園にはあるんで、それを甲子園球児にはね体験してもらいたいなと思います。